ここで一句。焚き火終え、残りが漂う半径2メートル。ティッシュ心の俳句。ツドラースピーチへ YouTube。ハグジュラ。私ティッシュが気になるものをご紹介。ほっとけないよのコーナーです。はい、今回紹介するのは外のミニポップアップテーブルです。A4 サイズということでものすごくコンパクトなアルミテーブルです。ワンタッチでこのようにして開きます。収納の時も折りたたんで足を中に押し込め、反対側も同様にこんな風に簡単に畳むことができます。アルミ製ってことで直接この上にスキレットを置いたりとかダッチオーブンを置けるってことで、とっても気に入ってます。外ミニポップアップテーブルでチェックしてみてください。そんなわけでゴッドさん。